メカ、チャット GPT とずーっと同じチャットで相談してたら、途中から急に話が通じなくなったの。さっき決めたことは忘れるし、同じ説明を何回もしてくるし。それ君の聞き方のせいでも故障でもないぞ。会話が長いこと自体が原因なんだ。この現象、コンテキストの腐敗って名前までついてる。腐敗、会話が腐るってこと。長く話すとなぜ壊れるのか、理由と直し方を今日全部渡すぞ。最後まで見れば AI が変になった時に立て直す方法が3つわかるよ。まずは正体から。コンテキストの腐敗、英語でコンテキストロット。 AI との会話や渡した資料が長くなるほど答えの正確さが落ちていく現象のことだ。嘘をたくさん話した方が AI は私のこと分かってくれると思ってた。日本でも長く相談してると急に無能になる、話が通じなくなるって声がいくつも上がってる。君だけじゃないんだ。直感とは逆なんだ。クロマという研究チームが18種類の AI を調べたら、全部が入力が長くなるほど成績を落とした。もっと身近な実験もある。マイクロソフトなどの研究チームが調べたら、必要なことを最初に全部伝えた時の正解率は 90%。 同じ内容を会話で小出しに伝えると 65% まで落ちた。そんなに落ちるの？私の使い方完全に小出しなんだけど。どうして長いとダメなの？ AI の注意力には予算があるからだ。 AI のクロードを作ってるアンソロピックはこれを注意の予算って呼んでる。ライブの照明で例えよう。ステージに3人なら一人一人にしっかりスポットライトが当たる。でも300人になったら同じ照明でも1人当たりの光は薄くなるだろ。 AI の注意もこれと同じで、言葉が増えるほど一つ一つの言葉に向けられる注意が薄まっていくんだ。じゃあ私の大事なお願いにもちょっとしか光が当たらなくなるんだ。それだけじゃない。会話の途中で出た間違いや脱線も全部舞台の上に残り続ける。後の答えはその間違いを引きずる。だから腐敗って呼ばれるんだ。確かに一回変なこと言い出すとそのままずーっと変だもん。面白いのはさっきの研究でね、綺麗に整理された長文より文の順番をバラバラにした方が成績が良くなることすらあった。整理が無駄って意味じゃなくて、それくらい量そのものが効くってことだ。でも最新の AI なら平気じゃない。半分正解。長い文章から一つの答えを探すだけなら最新の AI はかなり強くなった。でも複数の情報を同時に扱う現実的なテストでは最新の AI でも落ち込みが報告されてる。何より AI を作ってる会社自身が認めてる。アンソロピックは公式ブログで、一度に扱える量は有限で増えるほど思い出す力は下がると説明して、会話を要約して圧縮する機能まで組み込んでる。作ってる本人たちが対策してるなら付き合い方でカバーするしかないんだね。じゃあどうすればいいの？対策は3つ。どれも今日からできるぞ。1つ目、話題が変わったら新しいチャットにする。目安は話が噛み合わなくなってきた時と別の相談を始める時、一つのチャットで何でもやるのが一番腐りやすいんだ。でも新しいチャットにしたら今までの話を全部忘れちゃうんじゃないの？そこで2つ目、引き継ぎメモだ。チャットを移る前にこれをそのまま送ってほしい。出てきたメモを新しいチャットの最初に貼る。これで腐った会話は捨てて大事な結論だけお引っ越しできる。要点だけお引っ越しするんだ。なんか楽しそう。3つ目、資料を渡すときは全部貼らない。今回の質問に関係するところだけコピペする。研究でもその方が正確に答えるってはっきり出てる。ちなみにチャット GPT なら新しいチャットにしてもメモリ機能が覚えた君の好みは消えない。消えるのはそのチャットの会話だけ。毎回同じ資料と前提を使いたいならプロジェクト機能って手もある。消えるのは会話だけなんだ。それなら新しいチャット怖くない。まとめよう。 AI がポンコツになるのは君のせいじゃなくて長さのせい。たくさん話すほど賢くなるは逆なんだ。
区切って引き継ぎメモで持ち越す。これが今の AI との正しい付き合い方だ。今日全部試せるやつだった。まず今開いてる長いチャットで引き継ぎメモを書いてもらってお引っ越しする。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価お願いします。リクエストがあったらコメントで待ってるよ。メリノちゃんでした。